怪獣を巻き込んでいるということはあるよ。狙いが世界を混乱させることだけなら、もっと首都を選ぶはずよ。通路の整備もされてないこの地域を選んで発生させるのはあからさまな時間稼ぎ。悔しいけど効果的ね。なあなあ、こういう雰囲気だと、ああほら、こんな感じのやつ出そうだな。 もうやめてよ姉さん。ないない、ひょっとするかも、ひょっとするかも。ミゴ、ほらやっぱりな。ひょっとしちゃった。 じゃなかった。嘘。ここの資料たちはおそらくこの先の寺院の僧侶たちをベースにしているな。元は鍛錬を積んだ修行僧よ。手強いはず。気をつけて。了解です。すいません、鍛えた体のせいで死ににくさも出た。 Thank you.
用したらもっと強くなれるんだね。マジか。さあや、ここで修行するぞ。ちょっと考える時間をもらってもいいかな。追加情報よ。どうやらその寺の同士がかなり伝達な人物だったらしいわ。本当かどうかわからないけど、剣法だけでなく魔術にも精通していた。魔術か、面白い。そのおまじないがどれほどのものか試してみる。Let's go.
この調子でどんどん行かせてもらう。